はよ。おっと。何を驚いてるのかな。俺が取り付いてたの忘れちゃった。あれ、顔が赤いけどどうしたの？一緒に朝を迎えるのは初めてじゃないでしょ。さてと、せっかくの土曜日に悪いんだけど、一つお願いがあるんだ。外にいると元の姿に戻れない上に、取り付いていないと妖力の消耗が激しいみたいなんだよね。だから俺を学園まで連れて行ってくれないかな。それにしても賑やかだな。俺が知ってる頃と随分変わってしまったみたいだ。人間は世話しないね。あっという間に年を取り、あっという間に心が変わる。だからこそ俺たちが生まれるんだろうけど。ん？ああ、俺たち妖怪は人間の思いから生まれるものなんだ。川が氾濫しませんように、長寿で幸せに暮らせますように、そんな願いから俺は生まれた。蛇神として何百年も前にね。これでも昔はいろんな人間の願いを叶えてあげたんだよ。でも時代が移るにつれて、蛇神は信仰の対象から手柄を立てるために退治すべき化け物へと変わっていった。私利私欲でがんじがらめになっている人間たち、あくび一つする間に変わってしまう心、それを見ていたらなんだかいろいろと面倒になってきてね。抵抗もせず封印されたんだよ。それがあの学園を建てるときに地盤を掘り起こしたんだろうね。長い眠りから目覚めてみれば、何もかもすっかり変わってた。人の世は退屈だね。楽しいと思えた瞬間、砂のように崩れ去るんだから。本当、退屈だよ。なんてね。変な話しちゃったかな。ごめんね、気にしないで。で、お、どうしたの？学校はそっちじゃないよ。え？寄り道って、どこへ？ここはアニメイト？初めて来た。これは何？この機械で試しに音楽が聴けるんだ。ふーん、面白いね。なかなかいい曲だね。
悪くないな。え？買っていくの？いいよ、そこまでしなくても。確かに学園の中でも音楽が聴けたらいいだろうけど。ひょっとして俺のためにここへ立ち寄ったの？ありがとう。嬉しいよ。そうだね。これでしばらく保健室にこもっていても退屈しないかもしれないな。君は本当に他人が喜ぶと嬉しそうにするね。君を見てるとなんだか昔の自分を思い出すよ。俺も保健室にこもってないで、もっといろんな場所に行けば持て余した時間も少しは楽しめるんだろうけどね。そうは言ってもこうやって誰かに取り付かないとまともに学園の外には出られないからな。方法はないわけじゃない。七霧学園に伝わる七不思議のうち明らかになっているのは6つだけ。隠された最後の一つを見つければ呪いを解くことができる、そう言われている。最後の七不思議って何だと思う？それはね、妖怪と人間が恋に落ちることなんだ。本気で愛し合える人間を見つけることができたら呪いを解いてあの学園から出られるようになるんだって。今さら呪いを解かれたところで何が変わるわけでもない。大地、そんな人が現れるとも思えないしね。そんなことより君も何か買わないの？シチュエーション CD？ 何それ？耳元でささやかれるって、え？あ、どういう意味？それってつまり俺以外の男にささやかれてドキドキするってこと？そんなにささやいてほしいなら俺がたっぷりしてあげるのに。他の男なんかによそ見しないで俺のことだけ見ててよ。じゃないと二度とよそ見できないように君を食べてしまうよ。俺と CD の中の男、どっちが良かった？え？ CD？ まったく手厳しいな。やっと元の姿に戻れた。ただいまっと。礼を言うのは俺の方さ。君のおかげで久しぶりに町にも出られたし、お土産ももらっちゃったし、短いデートだったけどすごく楽しかった。ありがとう。君もそう言ってくれるなんて嬉しいな。いっそこのまま三つ目の願いは叶えずに死ぬまでずっと君に取り付いてた方がいいかも。
なんてね。また本気にする、冗談だって。ほら、途中でおやつに買ってきたドーナッツ食べよ。いただきます。ドーナッツって口の中でホロホロって溶けてすごく美味しいね。こっちの飲み物はコーラだっけ？変わった味だな。でも病みつきになりそうだ。どうしたんだろう、体がふわふわしてきたよ。なんだかすごくいい気分だ。ねえ、そんなに離れてないでこっちにおいで。ダメ、捕まえた。暴れても逃がさないよ。ねえ、三つ目の願い事は決まったかい？君が何を望むのか早く知りたくてたまらないんだ。俺はね、これまでいろんな人間を見てきたんだ。どんな人間も自分の欲望に忠実だったよ。なのに君と来たら、友達のために願いを使っちゃうし、俺のこと気にかけて CD 買ってくれちゃうし。でも俺より CD の方がいいとか言うし、もう何なのさ。何言ってるの？コーラで酔っ払うわけないでしょ。そういうこと言う子には、お仕置きだよ。体中に蛇を巻きつかせてあげる。気持ちいい？ねえ、こうやってゆっくり撫でられると耐えられないでしょう。ダメ、許してあげない。話してほしいなら君の願い事を教えて、俺に叶えさせてよ、君の本当の願いを。ここまでされてもまだ言わないんだ。すごい鳥肌。そんなに舐められるのが気持ちよかった？じゃあ今度はここ。噛んであげようか。昨日は手加減してあげたけど、本気で噛みついたら耐えられるかな？ほら、体が熱くなってきただろう。蛇の毒が回り始めたんだよ。安心して、命に関わるようなものじゃないから。どんどん体が敏感になってくだけだよ。試してあげるね、こことか。少し首筋を撫でただけでそんなに反応しちゃって、
素直で可愛いね。耳もいじめてあげようか。ねえ、逃げないと両側から蛇に舐められちゃうよ。って取り憑かれてちゃ逃げられないか。かわいそうに。これからたっぷり意地悪されちゃうよ。覚悟はいい？ほら、気持ちよくて何も考えられなくなってきたでしょう。ねえ、どうしてほしいの？言ってごらん。どんな望みでも叶えてあげるよ。へえ、まだ頑張るんだ。いいよ、とことんいたぶってあげる。じわじわ苦しめてあげるね。君がいつまで耐えられるか楽しみだな。ごめん、目覚めた。また君を気絶させちゃったみたい。コーラを飲んだら妙に気持ちが良くなっちゃって、とんだ失態を見せてしまって本当にごめん。もうなんで笑うかな。俺が落ち込んでる姿そんなに面白い？まあ君が怒ってないならいいけど。許してくれるんだ。まったく、君って子はお人よしにも程があるよ。そんな風だから俺みたいな妖怪につけ込まれて好き勝手されちゃうんだよ。まあ幸い、まかり間違っても俺たちが妙な仲になることはないけどね。妖怪と人間が恋に落ちるなんてことありえないし。ん？どうしたの？そう、なんでもないならいいよ。今の彼女の反応、まさか。いや、気にしちゃダメだ。人間の気持ちなんて一時のものなんだから。